あいいですよ。どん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 スピードが上がってきます。 Let's go。 さあいよいよオールオーバーロールの発表です。栄えあるオールオーバーオールは239ポイント、エントリーナンバー114番立野良吾。おめでとうございます。お見事。タヒシャンパドルアロハフラサプライ様よりギフト券が贈られます。素晴らしい Amazing。 さあ皆さん、今一度大きな拍手をお願いいたします。本日は誠にありがとうございました。それでは皆様また来年 See you next year。また